何が起こったんだ。私がセキュリティになったのよ。この場所の。どういうことだ。こういうことよ。この技は無条件で背後に回る技。あなたは逃げられない。私の虜よ。振り切る。全速力だ。そこは場外。私の勝ちよ。しまった。ダルさん、めっちゃすごかったです。ごめん。今それどころじゃないんだ。さあ、ブスの番よ。何負けてんの？早くしてよ、ブス。あと、ゴリラ女。私にブスって何回言ったか覚えてる？さあ 4 回よ。それだけは忘れないで。ここは魔力が使えな。リングごと壊す。